空気が読める。紙販売の特徴3選。あの人がいるとなぜかうまくいく。あなたの周りにそんな紙販売員さんいませんか？紙の特徴3つ紹介します。1、他のスタッフの接客中の会話をすべて把握している。あ、新しいの出してあるよ。ありがとうございます。2、他のスタッフが顧客様を対応している間に多重接客をしまくる。ご試食ですか？ご案内しますね。大丈夫です。ありがとう。じゃあご案内しますね。ご試食ですよね。ありがとうございます。3、フォロー役でも心では接客している。感情を他人事にしない。続きが気になった方は概要欄のリンクからチェックしてみてね。またまたそこのあなた、今日から紙販売